マジネット夢のマジネットマチコ。こんにちは、マチネットマチコの時間です。今回紹介する商品はこちら、ランボルギーニでございます。こちらはどんな商品なんでしょうか。ちょっと見てみましょう。どういうのなんですかね。この車はランボルギーニとのことですが、マチネットマチコ調べによると、この車、正直言って本物に激似です。エンジンフードやライトの形など細部にわたって作り込まれており、なんといってもこのホイールの美しさはまるで芸術品のよう。ドアは上下に開閉し、片方ずつ操作することができます。ウィングを出すことができ、さすがスポーツカーといったところ。屋根を取り外すことも可能で、風を感じながら楽しくドライブできる車です。カメが一目見ただけで、お、ランボルギーニだと車種がわかるぐらい完成度の高いこの車は、一体どんな走りを見せてくれるのでしょうか。さあ、浸水してみましょう。実食。水面をスイスイと走っていくランボルギーニ、風を切って走るその姿はまさにスポーツカーそのもの。ボディが頑丈なので、多少障害物にぶつかっても傷つくことなくスイスイと前へ進んでいきます。てか、なんでビルドで車が走ってんだよと、マーチーはやっぱり謎に思ったとか。かなりの距離をスムーズに走ってきたランボルギーニでしたが、でかい鉄球をぶつけられて無事でいられるほどボディは頑丈ではなく、ついにウィングが取れてしまいました。超高級車のウィングが取れてしまったことで200万が吹っ飛んでいったとマーチーは思ったと言います。200万返せよっていう感じでしたが、障害物を容赦なくぶつけてくるこのビルドアボートで、このかっこよすぎるスポーツカーランボルギーニは果たしてどこまで耐えることができるのでしょうか。このエリアでは何もしていないのに緑色のエイリアンのような虫が容赦なく船を攻撃してきます。お前この車いくらすると思ってんだよと、マーチーは非常に強い怒りを覚えたと言います。さすがランボルギーニ、虫からのビームをひらりとかわし次のエリアへ。少々車体は壊れましたが、なんとか前へ進んでいき、理科室のようなエリアも素晴らしいハンドリングで難なくクリア。しかし最後から2番目のエリアに落ちていた爆弾にぶつかると車体が大きく破壊。なんとかマーチーも残ろうとしましたが、この徒歩のような状態ではやっぱりゴールまで歩いていくことはできず、ついには船から落ちてしまいました。高級車になんてことすんだよとビルドに怒りを覚えつつ、ここで試合終了。というわけで今回の結果はここまで。気になるこちらのお値段は5000万円です。分割金利手数料はマチネットマチコが負担いたします。今すぐお電話を。振り返りやるじゅー。